ここへ来てですね、岸田さんも、うん、やっぱり国防って大事よね、と今思ってるとこありますよね。軍事費が倍になるわけじゃないですか。うん、それは珍しいですよね。これまで、うん、まさにその左翼の人たちが、ずっと反対してきたわけです、防衛費の増大に関して。でもほら、もうウクライナで戦争起きちゃったから、やばいやばいってなって、もう今反対する人いないじゃないですか。で、つい最近もアメリカからトマホークを一気に500発買いましたからね。こんなことをやっぱり今までなかったんですよ。トマホークもね、買えなかったんですよね、日本。ファイブアイズっていう、要はアメリカとかイギリスとか、そういったところの、その国から日本というのは情報管理が甘いと、うちらの大事なその国防上の機密は日本に渡せませんってなってたのを安倍政権の時に結構変えたんですよね、機密法は。そうそう、あれは大きかったんですよ、つまり国防上あるいは国の安全保障上の重要機密を漏らしたら罪になるという法律をしたんですね。それで初めてアメリカとかが、あ、それやったら大丈夫やなと、日本に。トマホークもあれなかったら輸入できないですよ。